っしゃ来た、おっしゃ来た、ほら来た、おっしゃ。鹿児島でブルーブルーアドバンステスターをしております小バッチこと小原明彦です。今回ですね、シーバスをメインに、冬に狙えるターゲットもね、含め、この厳冬期の釣りをですねお見せできればなと思っています。全国的にねやっぱ冬となるとやっぱなかなか魚を出すのはね難しいシーズンになるんですけれども、鹿児島もねやっぱり雪も降りますし寒いところです。そんな中でも条件だとかタイミングだとか、ポイント選びだとかっていうところですね、しっかりと抑えていけばですね、魚に出会えるであろうというところでですね、頑張っていきたいと思ってますので、最後までお付き合いのほど今日はよろしくお願いします。今ポイントを見に来ました。実際ねやっぱこの冬の厳冬期のこの釣りというと、やっぱりね超過出しやすいのは圧倒的に夜だと思います。で日中よりなんで夜が釣りやすいかっていうと、やっぱり今やっぱ冬は夜潮なんですよ。で夜の方が潮が大きく動くっていうタイミングもあったりで、かつね河口付近だと特に海のねあったかい水の方が入ってくるんで、そういうタイミングの方がね魚もね活性が上がりやすいっていうところが正直あります。っていう中で、やっぱね水がきれいなんですよ冬って。っていう中でやっぱねデイの釣りのハードルっていうのはちょっとやっぱ上がりますね。っていうところでやっぱり夜の、ね、暗い中での方が魚をね騙しやすいと言ったらなんですけど、食わせやすいというところはやっぱりあるので、今回ね一応明暗部のつく、ね、橋のところに来てるんですけど、今ね、ちょいが低い干潮の試合です。そのタイミングでとりあえず一回ね夜に入るにしてもやっぱ地形は確認しておこうというところで、見た感じなんですけど、今のところねベイトもいる感じないんですが、夜はね状況変わったりしますので、そういったところで一回やっぱポイントを見とくっていうのは大事ですね。今もう水深的にはもう実際ねウェーディングしたら多分対岸まで渡れちゃうような水深なんですけど、その中でどういうところで魚を実際食わせるかっていうと、明暗がねできるなら明暗部の境目に魚が並んだりとかついたりっていうのはもちろんあるんですけど、それ以外のところでやっぱ魚がどこにつくか、どこで捕食するかっていうところ、あとはベイトがどこを通るかとか、そういうところがやっぱ重要になってくるところがあるんで、あとどの潮位の高さになってベイトが入ってきて、でブレイクになっているところが潮位低いうちはあまり生きないけれども、ある程度潮位が上がってくるとそこが捕食のポイントになったりっていうところはどうしてもやっぱあります。なのでやっぱり地形の見るっていうところはあるんですけど、やっぱどこが掘れているか、あともしくは障害物ストラクチャーっていうのがあったりして、そこが生むよれだとか、そこが生む影っていうところはやっぱシーバスがねやっぱ好むところなんですよ。シーバスも捕食するために動き回るというよりはどちらかというとステイして餌を待てるところっていうねスタンスを取る魚なので、そういうやっぱ地形をねやっぱ見ておくっていうのは大事ですね。やっぱこの厳冬期の釣り、先ほどねやっぱ夜がね、メインになるであろうというところで話してるんですけど、やっぱりね寒くなると指先もね痛くなったりとかしてね釣りをするのも辛いです。なのでねしっかりね防寒対策だけはねしっかりねして、釣りに挑んでもらいたいところなんですけど、こんなねこの格好で言うなよって話なんですけど僕は特別暑がり、暑がりではあるんですけど、ちょっと説得力ないかもしれないですけど、防寒は大事ですよ。日中でいろいろ下見をしたんですけど、もうね暗くなって夜の一番最初のポイントに来ました。ポイントを選んだ理由としてはですね、一番海に近くてかつ上げ潮が効きやすいところですね。でそのタイミングということはベイトの入りもいいだろうっていうところなんですが、一番はですねやっぱね水温です。やっぱね川の水はねめちゃくちゃ冷たいんですけど、海から入ってくる上げ潮の水ってねあったかいんですよね。人間的には冷たいんですけど、ベイトだとか魚にすればやっぱ海の水温の方がですね過ごしやすい、活性の上がる要因になる水温っていうところで、こういう河口域に来てます。ではじゃあ行ってみたいと思います。まずはガボツ150、もうだいぶ傷だらけですけど、ガボツ150で行く理由としては、単純に好きだからっていうところと、ここでもね何本も出してるんで、またね水深が浅いんで、割とね上でも出るだろうというそういう期待の中で投げてます。よっよいしょ。
でもう数日前からもう寒波が来ていて、もう気温がガクンと落ちたんですよ。で夜も1桁台なので、そんな時にやっぱ鍵となるのはやっぱり揚げ潮だと僕は思ってます。やっぱ川の水は冷たいですよね。で魚は川にもいるのになかなか釣れないっていうことはやっぱりすごくあるんですよ。だけど揚げ潮になって揚げの逆流が効いてるようなタイミングっていうのは、なぜか下げで出なかった魚が揚げで食うようになったりとか、面白いもんでですね僕は揚げ潮が結構好きなんですよ。もちろん下げ潮の方がアングラー的には釣りはしやすいと思うんですけど、この時期に関しては、この玄関期に関して言うと揚げ潮は大事です。いいところ今通ってるんだけどな、上で出るほど甘くはないですかね。9月10月11月のハイシーズンは、割とね出やすかったかなって今になって思いますけど、やっぱこれが厳冬期ですよね。秋に簡単に出たようなコースでなかなか出ないですね。そうですね。でも割とレンジ上目のルアーが多いかな。ガボッツのサイズ違いと、アイザーとアウトスターと、ルアーケースの中でもレンジの入るルアーは下にあるんですルアーボックス内でもちゃんとレンジ設定がされてるという必然的に上のね水面系っていうかね、シャロー系のルアーを多く使うんで、どうしても出番のないルアーが下に行ってるってだけなんですけどよし、はい、今アイザー投げましたけど、アイザーはねガボッツの水面系をね、水面を引き波を立てたりして水面の水をね掴むっていうか、こう来るルアーとまた違って水なじみっていうのがすごくね特徴で、シャローランナーというだけのことあるんですけど、水面ではないけども、表層のやっぱり流れを掴んでるということになるんで、でも1枚入ってるわけですよね。水の馴染みを感じながら、扱う方がいいですね。抵抗感が重たい時はちょっと巻きをゆっくりして抵抗感を逃がしてあげて、抵抗が軽い時はちゃんと馴染みがいいように巻いてあげてっていう感じで、他のリップレスミノーとかもねやっぱりそうなんですけど、シャローランナーっていうのはそのあたりがね感じ取りやすいルアーなんで、そういう面でいくとやっぱり遠浅だったりとかっていうところのウェーディングゲームとかっていうのはアイザーはやっぱ外せないんですよ。水面では出ないけどアイザーみたいに1枚入ると出るみたいなのはやっぱりね多く経験してるんで。おっしゃ来た。やったぜ。アイザーに変えて今2投3投目初めて通すコースさしたんですけど、よかったですね。反応出ましたね。綺麗な魚です。冬の釣り辛いですけどね、でもこれ1本釣れるだけでね全然心があったかくなりますね頑張れますよ、この魚釣れてくれるだけで。ありがとう。綺麗なもんですね。よし、じゃあいけるかな。いやー楽しいですね。寒くてなんかいつ肩こりが来るかななんて思ってましたけど、ちょっとなんか吹っ飛びましたわいやーよかったよかった。一本釣れるだけでね、こんだけね冬の釣りで頑張ってよかったなって思うところもあると思うんで、またね魚が釣れるかもしれないんで頑張ってみたいと思います。
水冷た。まあ、また移動してきたんですけど、今度はねゴロタバが絡んでるところですね。同じくやっぱり河口域です。というともうね下げが入っているんですけど、海のベイトがね割といればいいんですけどね、海がだいぶしけてるので、いかに川で河口域で海のベイトが絡んでくれるかが鍵になるんじゃないかなっていう気がしますけどね。貨物で表層だと今水面に浮いてるゴミを集めちゃうような形になっちゃうんで、ちょっとレンジ入れた方が良さそうですね。はい、わかります。はい、アイザー 125F 頼むぜ。よし、こっちおいで。よっしゃやったぜ。うわ、なんか温まったファイトしてるだけで温まったわ。もうちょっとねガボット150で探ってて、やっぱ表層は出なかったです。それがやっぱねハイシーズンとのやっぱ違いはあると思うんですけど、その分少しねレンジ入れてみました、ハイザーで。そしたらねもう1投で結果出ましたね。やっぱりねヒラスズキがいるっていうこともあるんですけど、やっぱね河口域結構岩場が絡んだりっていうところでヒラが出てくれたんだと思うんですけど、やっぱ海の水温今入ってみててもやっぱりやっぱ上流とか中流からするとやっぱあったかいですよね。やっぱ水温の絡みはあると思います。いや、なんとか釣れてよかったです。鹿児島もねやっぱね冬はやっぱ厳しいんですよこうやってねタイミングとポイント選びっていうところのねなんとか合わせてなんとか取ってるっていう感じですね。はい、移動してきました。下げ潮に入ってねちょっとなかなか厳しくなってきたところだったんで、狙いのタイミングまでのちょっと試合待ちというところで、もう一つね冬のポイント選びの中で、おすすめしたいっていうところが一つあって、それがやっぱね工場排水だとかね温排水ね、温泉の排水だとか、工場から出る排水っていうのは結構割と暖かかったりするんですね。そういうところの暖かいところにベイトが集まったり、魚が集まったりっていうところでね一番生命感が出るところなので、そういったポイントもおすすめになるんで、今日はねそういうところでちょっとやってみたいと思います。はい、ではまずこれでいきましょう。はい、アイザーの160ですね。もうこの動画が出てる頃にはもしかしたらねもう店頭に並んでて皆さんのお手元に届いてるかもしれませんね。今サーフに来てるんですけど、やっぱ結構波気はねあるんですよ。その中でもしっかりね水掴んでくれてて、波に負けずにしっかり動いてくれてますね。なんか一瞬当たったかもしれない感じがちょっと一瞬ありましたけど、分かんないですね。あら、来た。おっしゃ。なんかフックが1個外れたような感触だった。よっしゃ、お手前来てる。
次の波で来い、波来い、よっしゃー。いやー、かっこいい魚が出た。僕が住んでる鹿児島もですけど、九州とかですね、特に西日本で結構温排水にねキラージ系がついてたりするっていうところは結構あると思うんで、やっぱ真冬で寒くてもやっぱ人間ってあったかいところ行きたいじゃないですか。やっぱ魚もね、あったかいところ行きたいんでしょうね。釣れたルアーはアイザー160ですね。おそらくこの動画が出てる頃には多分もう店頭に並んでて皆様の手に渡ってるんじゃないかなと思うんですけど、アウトスターでちょっと行ってみたいと思います。波があるけど多分離岸の流れには多分ひらついてます。この速い流れが絶対波の中でも流れ作ってるんで、おっしゃ、あーっと、やばい、大丈夫。なんかこれはなんだ、ほらマゴチ、いやー、まさかマゴチって一般的に言うとなんか夏の魚っていうイメージがあるのかもしれないですけど、僕の住んでるこの鹿児島っていうのは結構一年中釣れる魚で、浅くてもね、こういう平べったい魚っていうのはもうシャローにいるベイト狙ってますね。日中下見をねした場所に、再度上げの時間帯でちょっと入ってきてみました。今からね今はどんどん上げ潮が効いてきてるところで逆流してるんですけれども、この流れでね、今魚がもうすぐ突き出してくると思うんで、ここでちょっと頑張りたいと思います。春先ほどじゃないですけど、やっぱベイトはちゃんとできますね。で今上げ潮でやっぱ入ってるんですけど、やっぱ上げ潮ってやっぱ気をつけないといけないことがやっぱあって、やっぱ潮位が低いうちにねやっぱ立ち込んで入ったりとかってするんですけど、やっぱね潮位がどんどん上がってきます。であっという間にもうねもう水がね多く上がってきて、でその場に立てなくなるっていうことがあったりするんですけど、しっかりね諦めるタイミングも必要ですね。潮位とともにしっかりアングラー側も下がっていくような形で水位を見ながらウェーディングするっていうことは大事ですね。なので、戻れなくなっちゃったり、水難事故になっちゃったりっていうことがねないようにしてください。もうついてるやつはおると思うんですけどね。左足が怪しい始発か。もずりました。ちょいちょいさっきも見えましたけど、今からもうちょっと30分でもいいから早くこの状況が来てくれればよかったですけどね。まだ明るくなる前におっしゃおっしゃすごいな。やっぱベイトがもじったっていう話をしてたらすぐ反応出た。でも今が確かに一番いい流れになってます。
よいしょいやもう一番今寒い時間帯でね、始発の電車も通ったりして本当一番冷え込む時間帯なんですけど、このね激潮の流れの中でやっとなんかベイトがもじり出して、もうそのタイミングですぐでした何回も通した場所だったんですけど、まあなんか急にね表層ベイトがもじったなとかって、そういう変化が現れた時にね、何回も通してても口を使う魚になってくれたりするんでね、冬場もね実際魚ねいないかもって思いがちですけど、実はやっぱ魚はいて、でなんか条件に合えば反応してくれるっていうようなまあそんな感じで、まあ冬厳しいですけどね、きついですけど寒い中やるのはでもこれがあるんでね、楽しくてやめれないですよね。お疲れ様でした。今回はこの冬の玄関期の寒い時期でのシーバスゲームというところを撮影をしたんですけれども、どうしてもね他のシーズンに比べてこの冬のシーズンというのは、特に川の中はベイトもそうなんですが、やっぱシーバスもね少なくなってしまいますね。まあその中でもその釣れる条件、またタイミングっていうところをやっぱり押さえておけば、そういうポイント選びをすればですね、一応魚はいると、魚を出すことができるというところはお見せできたんじゃないかなというふうに思います。なかなかねこの冬のシーズンというのは魚のつけ場だったり、流すコース、立ち位置の取り方とかもそうなんですけど、なかなかねシビアです。ではそのシビアな分丁寧な釣りが必要になってくるんですね。その丁寧な釣りがねこの時期でできていれば、他のシーズンはより魚が釣りやすくなると。この冬のシーズンの釣りが釣りを上達させてくれるシーズンだと思ってますので、冬の一本のね嬉しさっていうのをね皆さんにもねぜひ体感していただきたいなというふうに思います。よろしければブルーブルーのルアーを、使って冬のシーバスゲーム楽しんでいただければなと思います。今回は動画にお付き合いいただきありがとうございました。